夢ラジオ第6935回、今日は令和6年10月26日土曜日です。時刻は午後2時。岡山美作は土曜日の穏やかな午後の光となりました。里山は秋にもかかわらず緑多く、田んぼには何か植わっていますね。川の音だけが響く静かな場所です。さて今回はこちらから放送いたしましょう。立花隆さんが出馬、兵庫県知事選挙です。斉藤元彦さんの失職により再び選挙が行われる兵庫県知事選なんですが、なんとそこに N 国党党首の立花さんが出馬されるというニュース、これは昨日のことですね。そして今日話題になっています。夢ラジオでも取り上げましょう。しかも、立花さんらしくというべきか、自分が当選しようと思って出馬するわけでないとのこと。そうではなく前知事の斉藤さんを応援するために自分立花および N 国党から10人ほど募集して、そして県知事選に臨みたい。ただしふざけていると思われるのもまずいので、場合によっては立花しか出ないかもしれないとのこと。要するに斉藤前知事に非はない。斉藤前知事に非はないどころか、むしろ公務員の利権に手を入れた、公務員の利権を改革しようとした、そういう前知事だったからこそあのような目にあったんじゃないか。立花さんのこのものの見方はこの夢ラジオとも割と合致していて、ここでも夢ラジオでも斉藤前知事別に悪いとこないじゃないか、というより、あの噂に過ぎなかったでしょうと。しかも姫路の県民局長は守秘義務を守らなかった、勤務中に勝手に職場のパソコンでほとんど証拠もないようなことをいろいろ集めて、知事の自宅には贈答品が山積みされているみたいな全くの嘘だったじゃないですか。でそのお方も本当は百条委員会でいろいろ質問されるはずだったんだけど、その百条委員会の前に亡くなられた。立花が今回強調していましたが、立花も20年前に NHK を内部告発していろいろとひどい目に遭った。だけど公益のためにそれはやった。立花は自分で20年前に自分がやったことは公益通報だと思っている。ならば今回の西播磨県民局長にしたところで戦えばよかったんだと、戦えばよかったんだ、なんで逃げるんだと立花は言ってましたね。全くその通りですよ、全くその通りですよ。だから分かってきたのは、あのパワハラの証拠もほとんどなく、証拠が出なかったよね、あれだけ長い時間かけた百条委員会でも。おねだり等の証拠もやはりほとんど出なかった。出てきたのは贈答品が来た時に食品の間に不公平が出るといけないから自分が食べた、これだけでしたね。これくらいならその他の知事も市長もやってんじゃないでしょうか。彼ら黙ってはいるけれど。ですからこの斉藤前知事は公務員の利権に手をつけてああなった、
官僚といえば中央官庁が思い浮かびますが、兵庫県庁みたいなところもそうなんですね、結局は。すると立花も言ってましたけど、これぞ維新の目指す政治なんだから、これぞこの公務員改革こそ維新の目指す政治なんだから、維新はなんでこの斉藤前知事を最後まで応援しなかったんだろうか。橋本徹も言ってたんだよね、維新は応援すべきだと、斉藤前知事を。いや、そうなんですよ。立花さんが出馬、これによって兵庫県知事選の行方もだいぶ変わってくることになりました。今のところ尼崎の元市長の女性の方、結構可愛い感じの、でももういいお年なんですけど、そういうお方が出て、まあ、私がパッと見ても、ああこのおばさん多分リードするだろうなと。で、世論調査見ても天野その元市長さんがリードと。けれど今回のこれで立花および N 国党が割と党を挙げて斉藤前知事を応援するようになったら、話はまた分からなくなってきますよね。兵庫県知事選の行方、立花さんがまさか出てくるとは思わなかった。しかも立花さんは自分が当選するんではなく、斉藤前知事にを応援するつもりで出るんだと。しかも斉藤前知事との間にほとんど連絡は取れていないという、よくわからない、そういう状況なんですね。まあ、立花さんらしいといえば立花さんらしいし、驚きといえば驚きです。私も兵庫という場所はまあ縁がないわけではないので気にはなっていたし、そこに立花出るとあって、あ、おもろいことになってきたぞとワクワクしていますね。この感じこそ、このあどうなるんだろうというワクワク感こそ立花の政治、こう言っていいでしょう。夢ラジオ、今回は立花さんが兵庫県知事選に出るというお話、岡山美作からお話しました。県知事選はこの今やってる総選挙のあとすぐに行われますね。